はい、皆さんこんばんは。今どこにいるかというと、宮崎県延岡市にいます。延岡ということで宮崎県内、第3の都市ですね。今日は高千穂、天孫降臨の地高千穂から、50キロほど運転してね、移動してきたんですけど、高千穂すごく良かったですね。天孫降臨の地として知られており、神社はすごく良かったし、その高千穂峡ね、ちょっとボートが残念ながら手漕ぎのボートが乗れなかったんだけど、増水しててね。で、あと雨が降っていて、撮影するのも大変だったんだけど、止んでる時にうまくね、なんとか撮影することができました。山々のところに、ね、雲がこうかかっていて、それが非常に神秘的でね、幻想的で、すごく良かったので、皆さんぜひ高千穂ね、訪れていただきたいなっていうのはね、思うところです。で、今回はですね、何に関してかっていうと、題名でより指していただいた通り、大手旅行会社の近畿日本ツーリストが新型コロナワクチン、接種業務、これを過大請求していた件、これ社長が会見して、最大で16億円と言及しています。これに対して警察が、詐欺疑いで家宅捜索などをしてね、強制捜査をしているということで、今回言及させていただきたいと思います。私自身はもともと大学卒業して、新卒で大手旅行会社 HIS 入ってですね、海外駐在もしてきたんですけど、なので旅行業務に関してはね、熟知はしてます。そして、テレビクラブがね、破産した時なども、数多くね、ここのところテレビ局であるとか、あとラジオですね、雑誌、新聞などに、出演とかね、研究力、執筆、監修などをしてた中でね、この、分野もね、専門分野です。で、今回この近畿日本ツーリスト新型コロナワクチンの接種業務過大請求ということで、ございますけど、まずこの警察が、1日、今日ですね、今日、午前中に東京の近畿日本ツーリストの本社や大阪や静岡にある近畿日本ツーリストの支店などを家宅捜索を行っているということで、近畿日本ツーリストは大阪府や、静岡県焼津市など全国86の自治体から請け負った新型コロナワクチンの、接種業務で実際に勤務した人数以上の人件費を請求するなどして、合わせて最大でおよそ16億円の、過大請求があったということでございます。業務をコールセンター会社などに再委託する、段階で、請け負った人数より少なく発注した上、中には近畿日本ツーリストの幹部社員らが、再委託先に、データの改ざんを依頼し、自治体に対して、勤務実績に関する虚偽の報告を行った、ケースも明らかになっているということで、これに対して、非常に、これは、許せる問題ではないのかなっていうのは思うところです。私自身が旅行業界働いてきて、そして今現在も関わっている中でですね、例えば旅行、観光業界全般で捉えたら、例えば、ホテル業界もそうですね、あと観光地なんかもそうだし、旅館とか、あと航空業界、いろんな業界が正直この新型コロナ禍になって3年間で非常に厳しい状況になりました。例えばね、HIS なんかもね、いわゆる GoTo トラベル、全国旅行支援、旅行割のあれで、不正をしてましたよね。そういったところの問題、他の会社なんかもやっていたし、なぜこれだけ起こるのかというと、非常にやっぱり会社が生き残るためには厳しい、状況でね、もともと近畿日本ツーリストっていうのは、私自身が学生の時に、就職活動する時っていうのは、バブルの時代だったら JTB で近畿日本ツーリストで日本旅行だったんですね。で、自分たちの世代っていうのはもう近畿日本ツーリストもね、かなりもう落ちてる状態で、自分が時はもう日本旅行、日露と日本旅行と合併するんじゃないかっていうような時でね、もう採用自体しなかったんですよ。なので、もともと、もうその当時はもう JTB の次に人気の就職先、旅行会社人気の就職先と HIS だったんで、JTB はちょっと残念ながら二次面接落ちちゃったんだけどね。で、DTB が落ちて、HIS、2番目の HIS っていう形で入ったんですけど、それで海外駐在のものをしてきたわけですけど、近畿日本ツーリストって非常に厳しい状況だったんです。結構私も内情もしてたりしますけど、例えばボーナスもね、ほとんどもうスズメの涙みたいなね、1ヶ月とかそのくらいしか出ないとかね、1ヶ月も出ないとかね、あったりするような会社で、非常にここに関しては私自身がいろんなメディア媒体にも、研究力させていただいてますけど、まず今、この旅行業界ということで、オンラインでネットで予約できるようになったじゃないですか。
で、自分自身でまあ手配してって、ネットがこれだけ普及している中で、まあ、旅行会社に頼る層、今、実際高齢者の数も、ね、高齢者よりも若年層、まあ、ネットが使える人々が増えてますよね。そういったところでも、やはり旅行会社が収益を上げるって非常に厳しくなってきていて、あとは昔のように例えば IT のチケットのペックスチケットね、航空会社がじゃあ安く、じゃあ旅行会社に下ろすことをやめたりもして、航空会社が直売しているチケットを、まあ、旅行会社販売して手配手数料に上乗せするっていう中でね、なかなかやっぱり非常に、まあ、旅行会社としては厳しい状況にあるのかなって感じがします。予約サイトだっていっぱいありますからね。その中でさらに今回のこの新型コロナの、まあね、によって疲弊していったのは事実なのかなって思うところです。で、今回この全国各地で近畿日本する人ということなんだけど、そのうちの一つが東大阪市です。およそ2億9000万円の過大請求をしたということで、だから16億円のうちに2億9000万ってかなりの額ですよね。東大阪市はかなり大きな都市なんで、それだけの委託される、あると思うんだけど、数としても多いと思うんだけど、この、まあ、東大阪市から、委託を受けた近畿日本ツーリストはコールセンター業務を別会社に、再委託、その際に近畿日本ツーリストの、担当社員は市から要求されたオペレーター人数を86%分しか発注しなかったのに、それに対して、100%発注の人件費を請求したわけね。14%分だからもう利益としてこっちにね。だからこれに関しては詐欺というのは詐欺ですよね、これね。これはやっぱり許せるものではないのかなって感じがします。そしてそれに対して問題が発覚しそうになると、再委託先に勤務データの改ざんをね、依頼して、東大阪市は虚偽の報告を行うが悪質な実態が浮き彫りとなったということであります。これに関して、近畿日本スリーストのリートという担当社員は売り上げを上げたいと思った、支店長は時間経つば経つほど言えなくなったと話しているということなんだけど、これはやっぱりあってはならないことだし、まあ、大手の旅行会社としてね、これはやってはならないことかなっていうのはね、思うと、これは信用失墜ですよね、このようなことをして。詐欺ですから、警察も強制捜査で入ってるわけだからね。なので、まあ、とにかくこの旅行業界、観光業界、まあ、今、かなり上向きになってきてるんだけどね、ただ、もともと近畿日本ツーリストは非常にまあ経営状態があんまり良くなかったものもあるので、古い体質なんだよね、いろんな私自身も知ってるんだけど、古い体質の会社なんで、まあ、いろんな意味で、なかなか厳しい状況が続いていて、今回のあれではかなり、ね、新型コロナによって追い打ちを受けたのかなって感じはするんだけど、とにかく、しっかりしてくださいっていうのを多くの方は思いじゃないかなって思うところです。こういった問題っていうのは、私自身が例えば企業のね、悪徳企業とかね、悪徳人とかね、まあ、そういった続いたりもしてますけど、そういったところで、例えば隠蔽するとかね、例えば美容外科とかね、ああいうのが手術失敗してるんだけど、カルテを改ざんしてとかね、まああったりするんだよね、証拠隠滅のためにね、もしくは住宅メーカーとかが、例えば嘘ついてね、やったりとかね、まあ、口裏合わせで業者と争ってってあったりするんだけど、まあ、こういったところもね、悪い、世の中を見ていくとね、結構いろんな業界で悪いことしてる業界って結構あったりする。法の目をね、やっぱりそういったところで、法スレスでね、まあ、いわゆるその法律の中で、まあ、今回の件はもう明らかにこれ詐欺のようなものですからね、これは警察が詐欺として立件していくんじゃないかなって感じはするんだけど、とにかく、こういったこと、いくら会社が困ってるかだとかね、自分が困ってるかだといって、これはダメでしょっていうね、話だなと思うところです。ということで、この、まあ、厳しい業界です。正直な旅行業界って非常に厳しいですね。戦争とか天変地異ですね、疫病とか、そういったもので左右されがちなところです。だから決してまあ給料も高くないですから、その意味でもね、利益率も高くない中で、まあ、非常に大変なのかなっていうのが思うんだけど、やってはいけないことをやったなって感じがします。この近畿日本ツーリストの件に関しては、またね、後日言及させていただきたいと思ってますので、よろしくお願いいたします。